本日はですね、このハリー社長の子供たちが、頑張ってうんこができるようになりました。四つん這いで踏ん張れるということなので、後日、できるようになったら、また撮影 しようかと思います。今日は、幅狭くん、それから、ごめんなさい、間違えた。ラインちゃん、幅狭くん、ハートちゃん、それからこれが、ギザ、シロちゃん、幅広くん、チビですね。はい、皆さん元気です。はい、皆さんよくおしゃべりになるようになりました。やはり優しいね。お腹空いた子を優先的にミルクあげてます。はい、皆さん大きくなりまして、ついに、大きい子については800g 台に突入しました。健やかに育っていただいて助かります。で、今度からね、間にあげ、授乳後のあれはフードにね、これ小さじ山盛り2杯あげて、これいい？わかりますでしょうか。かなり大きくなりました。お母さん、お母さん、出動出動、しろちゃんが催しました。はいはい、はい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 、キレキレして。お母さん、お母さん仕事です。いや、その子ではございません。その子じゃないんです、ハリー社長。ほら、ミルクと勘違いして来たがね。はい、結局バーヤが、掃除しております。ちょっと見て、うん、じゃあ綺麗になった。はい、すみちゃん、ちょっとお母さんどうぞ。目が開きましたね。どうだい、シャバの空気は。はい、すぐ寝てしまう子は、ギザちゃんなんですけれど、居残りで今飲んでます。大きくなってね。はい、所長、もうちょっと待ってね。
酢飯のようにですね、このように、風を送ってですね、皆さん授乳の時は暑いようなので過ごしやすいように努めております。歯と耳、それ違う、兄弟です。兄弟を吸ってはいけません。やべえが、お腹突き出したが、みんな空腹を耐えかねてる。腹減りじゃ。はい、こちらの子もお目目が開きました。よかったね。